渦巻きなると、てめえまだ時マダラの術でどこか別の世界に連れてこられた。それしか考えられないわ。どこか別の世界って？わからないわよ。そんなところで何を騒いでる？サスケか。おい、なんでこの里に？俺が自分の里にいちゃ悪いのか？無限福読みの施策限定、あちらの世界をいわば水面に映る強者美獣の力を使い、この世界を。お帰りなさい。ただいま戻りました。父ちゃんと母ちゃんが生きてる。いいからほっとけっつってんだろ。怒鳴り合ってられっかよ。やめとけって、メンマ。母さんには赤い血潮のハバネロって異名が。ゴッ。はよね。靴は揃えて脱ぐんだよ。おっそさん、メンマ、汚れ物運んじゃって。自分でやれば。機嫌悪いね。さくらと喧嘩でもした？サスケか。困ったことがあったら言え。俺はいつもお前の味方だ。サスケか。珍しいね、そんなの引っ張り出して。死んだ人が生きていて、いないはずの人がいる。ここってどういう世界なんだろう。よしみんな、張り切っていくぞ。って顔してんだってばね。さては英雄のこの前でいいとこ見せようって気よって。俺に触んな。なんだってばね。父ちゃん、母ちゃん。ねえな。俺の話を。どうしてしまったものは仕方ない。俺たちは木の葉の忍びだ。ジライア先生が隠した巻物を受け取りに来た。我があんなことは知らん。わしら全てのものから守。でも俺が言いたいことはわかるね。え？余計なお世話だって言ってんだよ。いい加減にしろよ。勝手に飛び込んできて勝手に怪我して、俺一人だったらあんな攻撃なんとでもなったんだよ。